こに出しても恥ずかしくない。見えない壁にぶつかるけどどうですかこの映えない感じ。ありがとうございます。じゃあ幸せ乾杯。
ちゃうまそうに食べるじゃないですか。めっちゃうまい。いやほんまにうまいで。マジでうまい。もう個人的にはもうどこに出しても恥ずかしくないと思ってんねんけど、曲はね、まあちょっと歌はまああれとして、歌とかまああれとして、ミックスとかまああれとして、曲自体はもうまあまあ俺の好みっていうだけなんだけど、どこに出しても恥ずかしくないはずやねんだよなと思いながら。青い空に向かってガタガタと登り出す機械仕掛け、希望の世界へと勢いをつけながら大地へと下り出す予測不能、絶望の世界へと